タイや。タイ。ほんまや、優雅におる。すいません、そっち行ったらごめんなさいね。かかりました。俺も多分思うっす。
がとうございます。これも平ごと平子やった。わからん。僕にはようわからん。ヒラメと青物の違いは分かってます。さすがに。あ平正とあれの違いは大きかったら分かるけど、はいこのサイズはちょっと分からん。わからん。でも青物っぽいですよね。あ暴力的な引きや。ちょっと違うっぽいんだけどね。そうやな。あ、でも青物やな。はい、よし、来た。いや分からんと上げてみろ。おお、タイタイや。おお、調子豊富やな、今日。タイです。おお、タイし、タイめでたいよ。ありがとう。タイありがとうございます。タイ。よし。あ、ヒラメや、ごめんなさい、誰か救ってください。しかも誰かと祀ってる、多分。もっと待っておっしゃ、よかった。ありがとうございます。ごめんなさい。すいません。